中島分水庫中島用水路は埼玉県久喜市を流れる農業用水路である。ここでは中島用水路のほか見沼大用水土地改良区により一体に管理されている支線用水路についても述べる。起点付近中島用水路は見沼大用水路の支線用水路である。埼玉県久喜市勝部町勝部にある中島用。 水分水溝にて、見沼大用水より分水し、星川の北側を、平行し東へ流下する。区喜一恵面地区の助堀にある助堀調節税機にて、黒沼用水路と笠原沼用水路とに分水し、終点となる。流域は主に水田地域である。中島用水とは、勝負区域での名称である。これは、起点付近の小技である、上中島並びに、 下中島に由来する。区域区域では、黒沼笠原用水と称される。中島用水路沿いには、水と緑の触れ合いロードが整備されている。黒沼用水と笠原沼用水の分岐1728年春に、伊沢渡る総兵衛め長によって、見沼大用水路が改作され、見沼の干拓がなされると、引き続き周辺の沼の干拓が計画され、 黒沼と笠原沼を干拓するための大用水路として、黒沼用水が同年中に開作され、下流部の笠原沼用水も遅くとも1729年末までには完成していた。江戸時代は幕府の管理であったが、1881年に維持管理が受益者負担となり、1905年に黒沼笠原沼用水路普通水利組合が結成された。 1952年に黒沼笠原沼土地改良区が発足、合併を経て2003年から三沼大用水土地改良区が管理をしている。また、1979年から埼玉愛口二期事業が始まり、水路の改修、水位調節水門の新設等が行われた。施設管理は三沼大用水土地改良区と、 独立行政法人水資源機構の共同管理。利根道水路建設事業の埼玉愛口二基事業としては、笠原沼用水路の大田袋関までの8 5トルが整備された。黒沼用水は、埼玉県久喜市、白岡市を流れる灌え農業用水路である。黒沼用水は1728年に、 黒沼干拓のために、伊沢渡総兵衛亀長によって改作された、三沼大用水路の支線用水路である。黒沼笠原用水として、三沼大用水から分水された水路は、茎一江面地区にて、黒沼用水と笠原沼用水とに分水し、南東方向へ流化する。白岡市の大田洗井にて、 黒沼の北側を流れる内薪用水と南側を流れる豊春用水とに分水し終点となる延長9トルの用水である。流域は主に水田地域で、白岡駅付近は住宅地となっている。途中三河村落ち堀が掛けといで、早戸堀と新井堀排水路の二つの河川が伏せ越しで立体交差を形成している。また、 用水路を回収した際に生じた用地を活用し水と緑の触れ合いロードが流路沿いに整備されている。白岡市白岡地区内木用水と豊春用水の分水点内木用水は黒沼用水の四川用水路である。白岡市大田洗いの内巻豊春分水石で豊春用水と分水され、黒沼の北縁を流れた後、最終的に早と堀川に落ちて、 終点となる。豊春用水は、黒沼用水の支線用水路である。白岡市大田洗いの内巻豊春分水石で、内巻用水と分水され、黒沼の南縁を流れた後、最終的に、小隅田川に落ちて、終点となる。流路沿いに、水と緑の触れ合いロードが整備されている。笠原、沼用水は、埼玉県久喜市、白岡市、 宮城町を流れる灌え農業用水路である。笠原用水とも称する。笠原、沼用水は1728年に開作された、中島用水の支線用水路である。中島用水として、見沼大用水から分水し、茎一江面地区にて、黒沼用水と笠原沼用水とに分水し、南東方向へ流化する。途中小米堀川、 姫宮落とし川、備前堀川の三つの河川が交差し、姫宮落とし川は駆け問い、昭米堀川、備前堀川は伏せ越ししている。宮城町、西久米原地区にある、中須百馬分水石で、中須用水と百軒用水とに分水し、終点となる。笠原、沼用水は、久喜市内においては、笠原用水と称される。宮城町、 山崎地区百軒用水は、埼玉県白岡市、宮城町を流れる江戸時代中期に改作された、灌漑農業用水路である。かつては、笠原南側用水とも呼ばれていた。百軒用水は笠原沼用水の、四川用水路である。笠原、沼用水から宮城町、西久米原地区にある、中須百馬分水石で、中須用水と分水し、 姫宮駅付近で笠原沼を中岸に至る用水路である。途中、第六天分水石で内郷用水を支線として分水する。主にかつての笠原沼や姫宮落とし川の南側地域を考えしている。流域は主に水田地域で、末端区間は住宅地となっている。水幅は中水用水より広い。 中須用水と百軒用水の分岐宮城町、中島地区、中須用水は、埼玉県南埼玉郡宮城町を流れる、灌漑農業用水路である。かつては、笠原北川用水とも呼ばれていた。中須用水は笠原沼用水の支線用水路である。笠原、沼用水から宮城町、西久米原地区にある、中須百間分水石で百軒用水と分水し、 姫宮落とし川の砂岩沿いを流れ、宮城町、川端地区で、姫宮落とし川砂岩に合流する、用水路である。笠原沼の干拓に際して、用水を供給するために開作された、用水路で、主にかつての笠原沼や姫宮落とし川の北側地域を考えしている。流域は主に水田地域で、東武動物公園駅付近は、住宅地となっている。 水幅は自転車1台分ほどで非常に狭い。また、用水路沿いに桜が植栽され、水と緑の触れ合いロードが整備されている。橋及びそれに類する構造物は数多くあるが、宮城町本田4丁目にある籠谷橋を除き、ほとんどの橋に名称が付けられていない。ありがとうございます。